大家好，我是来自亚洲老大的 Cecilia。 西方人来到日本总会好奇一个问题，那就是为什么路上会有人戴着医用口罩。而在西方，你很少在路上会看到这样的景象。我们在两年前走访了元素，想要看看为什么日本人这么爱戴口罩。下面请跟随着我们的镜头一探究竟。マスクを持っていますか？マスク持ってます。いつから日本ってマスクをつけるようになったんですか？100年前ぐらい。100年前？100年前からあったんですかこれ。外出するときにどのぐらいの頻度でマスクをつけますか？3ヶ月に1回とか。週に3回とか4回とかは。基本つけてます、ずっと。じゃあ、毎日ですか？ほぼ毎日。冬とか特にみんなつけてるね。冬は。なんでマスクを使い始めたんですか？エチケットとして。なんか飛ばなかったりとか。なんか空気が、そう、なんか電車とか乗れない、それじゃあ。多分電車の中とか臭いからつける人、サラリーマンとかだからつけてるのかなって思っちゃう。ちょっと待ってください。サラリーマンが臭いんですか、それとも電車が臭いんですか、どっちが臭いんですか？両方。インフルエンザが流行ってる時には私が引いてなくてもなんか電車で多分まあ引いてる人は多いかなと思うので、ちょっと時々かける。日本人ってみんな潔癖症じゃないですか、だからみんなもマスクしてるんじゃないか。ちょっとだけ風邪引いてる時もかけてるし、学校行く日とかなんかちょっとでも隠してた方がなんか見られてることもないし、そんなにこう相手を意識しないかなっていう感じがあるんで。あとは女性でよくいるのがちょっと見た目重視みたいな。マスクをつけるとより綺麗になるっていうことですか？いや、なんか目だけ見えるみたいな人、綺麗に見えるみたいないるじゃないですか。日本ではマスクをしてる人と話すときは、まあ、その人のことをどういうふうに思いますか？風邪を気の毒にって感じです。メイクしてないのかなとか。あんま思わない。もう普通みたいな。まあ、今まで見た中で一番イケてたマスクってどんな感じだと思いますか？でもなんか今小顔に見えるマスクみたいなのがあって、あれはそんなのあるんですか？あらゆるマスクもありますよ。たまに韓国人の人とか結構黒いマスクとかつけてる方いますけど。そうですね。多分ディズニーでなんかチップとかデールとかそのチェシャ猫のやつが可愛いと一応思いました。こういう感じ の猫とかじゃなくて無地のやつとかをモデルさんがインスタでつけてたのを見たときは可愛いなって思いました。猫はどうでもいいということです。どうでもよくないけど、なんか僕のマスクについてはどう思いますか？着てないと思う。Very sad. ちょっとダサいですね。質問しやすいようにちょっと取ります、うん、一旦。なんで外国人の人たちはマスクを外でつけることに抵抗を感じると思いますか？文化の違い、多分相手の表情が見えないからコミュニケーションとかをなんか取りにくいみたいな。一応欧米だとなんかマスクとかをしてる人がなんかそういうテロリストとかそういうイメージがあるから、鼻とか爪とか高いから邪魔なのかな。鼻が潰れる。高い、日本人よりも高いから。あ、まあ、外国人の人があなたがマスクをしているのを見てどういうふうに思うと思いますか？ないんですか海外には？なんでつけるんだろうって思ってると思います。だってあっちの人は風邪ひいてもつけないから。風邪ひいてんだろうなって。実は外国ではマスクつけないんですよ。風邪ひいても。風邪ひいても。へえ。日本の空気とかも汚いのかなっていう。東京の空気はどれだけ汚染されてると思いますか？かなり。来てすごい思ったのは本当空気がやばい。もちろん排気ガスとかも多いんですけど、みんな環境に気を使ってるところもあると思うので、僕はそんなに気にしてないです。でもなんか他のアジアの国と比べるともっと綺麗。まあ香港とか上海とか北京とか。あ、それはなんでそう思いますか？日本がなんかもっとエコにしているから。まあ、汚染だったりとかそういうのは別に気にしたりはしないですか？大気汚染からは別にみんなマスクをしようっていう考えにはならないと思います。ちなみにこの汚染されている空気のうち、これって全部日本で作られているものだと思いますか、それとも中国から来ているものだと思いますか？中国。いや、それだけじゃないと思います。車とかの排気ガスとかやっぱゴミとか生活排水とかそういうのも
あると思います。例えば何パーセントぐらいが中国からだと思いますか？ 5% ぐらいですか？ 5% と思います。自分は自分1ぐらいじゃないですか、ね、30-40% あるんじゃないですか。結構車の窓ガラスが見ると黄色かったりするんで、そうやって全部黄砂とかかなと思うんで。 30%、40%、60%。めっちゃ行くね。お風呂場がめっちゃ砂っぽい。え、黄砂で。え、それはただお風呂掃除してないみたいな。空気がより汚染されていくことでマスクをつけるこのトレンドってどのような変化あると思いますか？もっとすごいマスクになりそう。全面マスクみたいな。あんまり可愛くなさそうな感じです。あなた自身は個人的にはこういうふうにマスクをみんなガンガンつける、そういうような社会ってどういうふうに思いますか？別にいいと思います。みんな予防すればね、広まらずね、病気とかも。いつか50年後、100年後とか自分の子供の世代とかどんどんそういうになってきちゃったらどう思います？でも悲しいけどそんな気がしてしかないから、まあ、みんながちょっとマスクつけ始めたら結構不気味な世界だと思うんで、正直寂しい国になっちゃうのかなっていうか、なんか暗いどんよりした雰囲気になるのかなっていうのは感じます。你现在明白日本人对口罩的看法了吧？在这里人们又是出于什么原因而戴口罩呢？欢迎留言告诉我们你们的看法。如果想关注更多的亚洲新闻和文化动向，那么请记得订阅我们的频道。谢谢收看，还有记得求知若渴。